どうもこんちゃい、これです。今回ですね、チャレランレベル10エドパーティーでやっていきたいと思います。ちなみに現在裏で配信しております。はい、まずはハトホールですか。6 6ターン雲耐性はちょっと持ってきてないですね。ちなみに今現在時刻がね、12時0分ということでね、完全な初見攻略なんで何一つ対策ができませんでした。はい、持ち時間が半減。お前とんでもねえことして去っていったな、この人。とんでもねえことして去っていった。ハマるか。だるい。水、これ、そっか。まあ、一応あれか。紙タイプの吸収には引っかかんないけど、指が短い、とにかく。あと、霧が邪魔すぎ。霧ってか雲か、これ。わかんねえけど。ただ、毒耐性は持っているので大丈夫と。さあ、頼む。こんな感じでどうですか。とりあえず、水が来なければ突破できる。よね。オッケー。さあ、続きまして、3階層。ああ、インディゴか。まあまあ、インディゴは来るよね、正直。仕方ない。ちょっと一応、お邪魔の位置だけ見ますね。ないか。光をここに消して、で、こうかな。闇ここに置いといて、まあ一応待ちにならないかなみたいな感じで。とりあえず6コンボ。さあ8コンボ。ワンチャン突破できるんじゃないか、もうこれ。枝強いから。OK ですね。まあ雲あっても、こんな風に組めば突破できますね。4階層。ちょっとめんどくさいキャラが来ましたね。いや、僕が一番嫌いなキャラで言っても過言じゃないようなキャラが来たんですが。まあそうですね。ちょっとこれはどうしようもできない。本当に苦手なんで。いやー、ちょっとこの人本当に嫌だなー。突破すんなよ。オッケー。ワンです。オッケー、ワンです。ヘイ。グッジョブ。とりあえずここはまあ、ちょっといい感じになんか消えろ。頼む。なんかいい感じに、いい感じに。頼む。なんかいい感じに消えないけど、突破できない。突破できない。2です。オッケー。光光闇気。あ、そっか、倍率出てないからか。ただまあ、ここまで来ればね、もうね、さすがに盤面覚えてるんで、こんな感じで。まあ、突破できるんじゃないでしょうか、さすがに。よーし、オッケー。で、HP も 50% 以上にしてね、突破していくと。さあ、続きまして、5階層、誰？逃がさないです。なんか、ですです、めっちゃ言われてるけど、まあいいや。で、まあ、ここは普通にね、コンボしてあげればね、突破できるんで。特に気にせずコンボしていきましょう。もう毒も消しちゃおう。大丈夫でしょ。さすがに。回復力もまあ、そんな低く、あ、低いな。高いとは言えないな。ちょっとこっから先生が怖いな。ちょっとなんか、ゴエモンとか来そうなんだよな。うぶねそんな俺の言った通りにしなくていいから。怖っ。そんな一瞬でなんかフラグ回収しなくていいから。何やそれ。ここは注意ですね、地味に。はい、はい。はい、ちょっと待って。こんな感じで。アマテラスをね、耐久していくと、やっぱエド強いですね。これ耐えれるのは普通に。まあ、アマテラスが出たということは、まあ、とあるね、あの方は、まあ、あれですよね。さあ、ラスト、ヘパイスソラゴンですね。なるほど。まあ、この人多分全力で削って、ワンパンして、そっから一回、なんだろう、回復してからもう一回ワンパンできると思うんで、まず一回、ゲージ飛ばします。ゲージ飛ばしますってモンスターなの、それ。普通に。ワンパンできると思う、キリがいるから。うん。で、ここで一回、軽くコンボして、はい。水一個振ってくれば、OK。はい。で、根性外して、さあ、ラストですね。今回のチャレ中、まあ、意外と、まあ、難しくはない。てか、どちらかといえば、エドが強すぎた説あるけど、まあ、こんな感じで、チャレンジダンジョンレベル10の、初見攻略でした。はい。よろしければね、チャンネル登録と高評価お願いいたします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。